僕の名前はハシブトガラス。都会で一番見かける黒い鳥だ。アスファルトの熱、ネオンの光、排気ガスの匂い、それが僕らの森。僕の体長は約57センチ、体重は600グラム前後。翼を広げれば1メートルを超える姿でビル風を切り裂く。寿命、野生ではもう7年。ある箱入りカラスは20年生きたらしい。僕はそんなぬるい環境で生活してないけどね。僕らの縄張りは広い。北海道から沖縄までほとんどの町に仲間がいる。僕らの祖先は昭和初期の頃から都市部に押し出されていった。森が切り開かれ、鉄とガラスの森が広がった。ビルが木になり、ゴミが果実になった。僕の視界は人間より鮮やかだ。赤、青、緑、そして君には見えない紫外線。だからこの街は君が知らない色で溢れている。よくハシボソガラスと何が違うのと聞かれる。簡単だ。僕は太いくちばしと丸い額。ボソより体格がよく、この街の空に似合う。ボソは農村や公園が好きな田舎者。僕は都市のギャング。ビルの屋上は僕の玉座だ。君がコンビニのゴミ捨て場で見かけたのもきっと僕らだ。この黒い羽は不吉だと人は言う。でも僕らにとっては街を生き抜くための鎧だ。今日も縄張りの見回りだ。この街を支配するのは僕たちだから。この街は広いようで狭い。食える場所は限られている。だから僕たちは群れを作る。孤独なカラスはこの街で一日も生きられない。群れには掟がある。裏切らないこと、仲間の声に応えること、そして群れの中での地位は力と知恵で奪い取る。昨日も新参者が僕らの縄張りに入った。3羽が上空から吸収し、そいつを追い出した。縄張りは命だ。ここを奪われれば僕らは飢え、群れは崩壊する。情けは不要。それがこの町で生きる掟だ。だが時に仲間を失うこともある。あの日、電線で1羽が弾け飛んだ。空から落ちた仲間の黒い羽。僕らは何も言わず、ただ空に輪を描いた。それでも群れは進む。空は待ってくれない。ゴミ捨て場での戦いは毎朝の儀式だ。ビニール袋を破る役、見張り役、威嚇して人間を遠ざける役、すべてが連携だ。鳴き声一つで群れは即座に動く。短く低い「か」は恋の合図。長く響く「ガーガー」は敵だの警告。20以上の声を使い分けるのが僕らの言語だ。この町には罠が多い。ゴミ袋は二重になり、生ゴミはネットで覆われ、屋根にはフクロウの置物。でも僕は見抜く。新しいゴミ袋の結び目も、ネットは大して意味がないことも、フクロウの首が動かないことも、時にはもっと陰湿な罠もある。人間はカラスの死体を吊るし、仲間への警告にする。だが僕らは知っている。死んだ仲間はもう鳴かない。羽も揺れない。だから僕らは少し遠回りして餌を奪う。知恵は生きる武器だ。どの色のゴミ袋に食べ物が多いか、いつゴミが回収されていくのか、もう覚えた。硬いナッツは車道に落として、信号が青に変わるのを待ち、車に殻を割らせる。硬いフライドチキンの骨はコエダを差し込むとテコの原理で簡単に砕ける。そして人間の顔も覚えている。あの日、石を投げた男の顔、乗り込んだ車。群れに伝えた。今では奴が来るたび5羽が頭上で旋回する。退屈な日には遊びもする。電線にぶら下がる。滑り台で滑る。秋
季は落ち葉を撫でて一緒に舞う。冬は雪の斜面を背中で滑り降りる。人間は笑う。でもそれが僕らの脳を鍛えている。頭脳こそ僕らの刃。この街を生き抜くための。春はこの街がざわめく季節だ。僕らにとって春は戦争の始まり。恋の戦争だ。鋭いくちばしがぶつかり、黒い羽が舞う。勝者だけが次の世代を残す。メスに選ばれるのはこの町で最も賢く強く美しいオスだけ。僕は小枝を加え彼女の前に差し出す。巣の材料になる愛の証だ。でも彼女は僕を見上げてこう言った。60点。恋は残酷だ。でも僕は負けるつもりはない。この街の空を共に飛ぶのは僕を選んだ彼女だけだ。6月のある日、殻を破り僕と彼女の命が生まれた。3羽のヒナはまだ羽もなく、皮膚は薄く赤い。空を飛ぶにはあまりにも儚い存在だ。僕は街を飛び回り、ゴミ置き場から餌を集める。パンのかけら、揚げ物の皮、時にはフライドチキンの骨さえ。それが彼らの初めてのごちそうだ。でもこの町は弱者に優しくない。昨日別の群れのヒナが巣から落ちた。アスファルトに転がるその小さな体。親は上空から泣き続けることしかできなかった。僕の子らも風にあおられて落ちるかもしれない。猫に見つかるかもしれない。不安は消えない。だから僕は今日も餌を加え空をかける。この子らが飛べる日まで僕は翼を休めない。ある日、街の空は静寂を失った。よそ者の群れが僕らの縄張りに入ってきた。このゴミ置き場はヒナを育てるための唯一の餌場だ。奪われればあの小さな命は飢え、巣は崩壊する。僕は泣いた。ガハガ。警告の声だ。群れが応じ、仲間たちが空に舞い上がる。戦いは一瞬だ。5羽 vs5 羽。黒い羽が絡み合い、くちばしが火花を散らす。鋭い翼が相手の羽を切り裂く。僕は新参者の1羽を追い詰めた。ビルの壁に激突させ、そいつは逃げるように去っていった。空に再び静けさが戻る。仲間の1羽が翼を痛めたが、ヒナは守られた。縄張りは命だ。ここを奪われれば僕たちは街の影出なくなる。だから僕は戦う。ヒナが羽ばたく日まで。あれから幾多もの困難を乗り越え、僕は今日で7歳になった。でも翼が重い。若い頃はビルの屋上から屋上へと風を切っていた。今は羽ばたくたびに羽が擦れる音がする。群れの輪から僕は少しずつ外れていった。今では若い連中がかつて僕がいた場所に立っている。それでいい。空はいつだって若い命のものだ。今は街の片隅で1羽夕日を見ている。かつて支配したこの街の音が今日は遠く感じる。ふと思い出す。あの時のヒナたちは今どこを飛んでいるだろう。あのメスはまだこの街にいるだろうか。仲間たちの声が聞こえる。空に響く緩やかな旋律。彼らは分かっているのだろう。僕の時間が残りわずかだということを。人間の歩く姿、車のヘッドライト、風に舞うビニール袋。かつて支配したこの街は今日も変わらず賑やかだ。僕は目を閉じ最後の風を感じる。黒い影が街の空へ溶けていく。最後の空もとても色鮮やかだった。ご視聴
ありがとうございました。このチャンネルでは様々な動植物が一生をモノローグ形式で語っていきます。よければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。